皆さんこんにちは、さけいです。動画をご視聴くださりありがとうございます。ハッピーハロウィンということで、皆さんいかがお過ごしでしょうか。私本日はちょっとハロウィンっぽいメイクをしてみました。いかがでしょうか。いつもより悪そうに見えますよねテーマは特にないんですけど、ちょっとあの悪魔っぽい感じですね。眉毛はつまりツンとさせて、あと目の周りもね、もう真っ黒にして、このね目の周りのこの点々はあのマスカラをちょんちょんちょんってしてつけてみました。ちょっとね思ったより大きくなったりしてるんですが、まあこれも良きでしょう。リップね、リップはめっちゃ暗めのブラウンリップと、あとはもう赤いティントを重ね塗りしています。今撮影してるのがもうハロウィンの間近ということで、あともう5日もしない間にハロウィン当日になるんですが、皆さんはねハロウィンで何かしたりとかありますか？私はねもう何もないです見事に何もできないまま今年もあのハロウィンが終わってしまいそうで、当初はね私あの一人でサンリオピューロランドに行ってハロウィン満喫しようかなとか考えてたんですけど、私ねあのハロウィンあのこの雰囲気がねめっちゃ大好きで、毎年こうなんかコスプレしたいなとかなんかやりたいなとか思ったりするんですけど、毎年何もしないまま終わってしまうんですよね。唯一ねハロウィン期間の時にあのユニバーサルスタジオジャパンユニバに行った時があるんですけど、私あの怖いのが苦手で、あのお化けとかあのゾンビとかね、あのユニバだったらゾンビが夜になったら出てくるじゃないですか。でそれが怖すぎて、あのもう朝一からユニバに行って、もう夕方にはもう帰るみたいな、もう急げ急げ出るぞゾンビがみたいな感じで、うわーって友達と走って出たりしてましたね。それぐらいあの怖いのは苦手なんですが、まあ今年はまあどっか行ったりとかなんかコスプレしたりとかはできなそうだったんで、今回はお家でちょっとハロウィンっぽいメイクをしてみました。はい、ということで本日はですねハロウィンメイクをしているんですけれども、私がですね気になっている、韓国のねインスタント麺をちょっと食べてみたいなというふうに思っております。それがこちらです。じゃーん、のぐり、のぐり、かわいいタヌキが描いてます。はい、ということでこちらののぐりね、私めっちゃ気になってたんですよ。これ私普段 YouTube で誰かが食べてる動画とかそういうのを見るのが大好きで、すごい美味しいっていうのをねあの YouTube を見てたらいろんな人が言ってはって、私もちょっと食べてみたいなっていう風に思ってたんですけれども、なんと近所のスーパーに普通に売ってました。なんかドンキホーテとかなんか韓国のご飯とか売ってるとこしか売ってないのかなって思ったら、今は普通にスーパーでこういうの買えるんですね。すごい、これはもうめちゃくちゃ楽しみですはい、ということで早速食べてみたいなっていう風に思います。結構辛いのかな。あのここにねのぐりラーメンの説明書いてるんですけど、のぐりは日本語でたぬきのわけ、のぐりは日本語でたぬきの役、丸くて太い麺がぽっちゃりしたたぬきをソフト彷彿、させることから名付けられました。うどんにも似たコシのあるもちもちした食感の麺は、海鮮エキス、唐辛子やニンニクと合わさることで病みつきになる味わいですとのことです。ぽっちゃりしたタヌキを思わせるんだこの丸くて太い麺、楽しみね。はい、ということで早速ねちょっと作っていきたいなと思います。では作ってきます。また後で。完成したよ。めっちゃおいしそう。めっちゃ傾いてる。はぁはぁはぁ、全てが歪んでいる。
ちゃくちゃ。はい、ということで完成しました。めっちゃ美味しそうなんですけど、めっちゃ美味しそう。作り終えてる日々やね。めっちゃ美味しそうじゃない？なんかね、わかめとかがいっぱい入ってるね。なんか海鮮のね、だしがめっちゃしてて、めっちゃうまそうやね。ということで、いただきます。はい、ということで、いただきまーす。まずは、スープからいただきましょう。え、なにこれ、すごっ。海鮮のすごい、なんかわかめもそうやけど、すごい海鮮のうまみがギュッて、美味しいわ。たら、じゃあ麺ですね。いただきます。うわ、麺めっちゃ太い。すごい、なんか韓国麺、今までなんかちょいちょいなんかいろいろ食べたけど、これが一番太いというか、なんかプリッとしてるね。丸い麺やね、本当に。これは美味しいわ。辛さは、なんかそんな辛くはない。程よい辛さ。もう味何に例えたらいいんやろ、でもこれ難しい。なんか、ちょっとうどん味もやっぱ感じて、なんか出汁がすごいしっかりしてるね。美味しい。これはペロリですわ。さすが韓国麺や。すごいクオリティ高いですね。めっちゃ美味しい、ほんまに。いやー、これスープが美味しい。美味しいわ、これは。じゃあちょっと一味を追加します。どのぐらいいるか、生ですかね。よく混ぜて。うまい。これはもうペロリですわ。鼻吹き吹きします。鼻水。もうなくなってしまう。麺がほんまにもっちもちしてる。韓国の麺系ってなんかすごい、なんか煮込むと美味しいみたいながやっぱり多いなと思います。私辛ラーメンまだ食べたことなくて、それもめっちゃ気になってるんですよ。だからちょっと次はね、辛ラーメン食べたいなって思います。ちなみにこれ、こんな可愛すぎませんか。なくなっちゃった。ということで、ごちそうさまでした。これ全部食べてよ。いっぱい食べて大きくなれ。あ、いっぱい食べた。お腹いっぱいよ。はい、ということで、のぐり全部食べました。いやー、これね、初めて食べたんですけど、めちゃくちゃ美味しかったですね。で、辛さもそんなめちゃくちゃ辛いっていうわけじゃなくて、ピリ辛、っていう感じで、めっちゃくちゃ美味しかったです。なんかこういうね、辛いスープのラーメン系、私なんか今までやったチャルメラの、こういう、辛麺のやつ、チーカードコラボした時とかよく食べてたんですけど、これもめちゃくちゃ美味しくって、旨味がすごいギュッてしてるんですけど、こののぐりは、ほんまに、わかめとか海鮮の旨味がギュッ
ってしてて、でそれをさらにねこう麺をこう茹でるときにもう全部スープとかを入れることによって麺にもねスープの旨味とかが吸われてるのでめちゃくちゃ美味しかったです。とにかくいやこれはほんまにみんなが美味しいっていうのは納得ですね。はい、ということで本日の動画最後まで見てくださってどうもありがとうございました。皆さんね、もしのぐり気になった方はね、一度食べてみてください。でここのね、タヌキがね、種類がなんかいっぱいありました。泣いてるタヌキとかもいたようなタヌキのデザインあったので、このデザインも込みでちょっとまた食べたいなって思います。はい、ということで最後まで動画をご視聴くださりありがとうございました。この動画が良かったなと思った方はいいね、そして、チャンネル登録よろしくお願いいたします。私さきねのドラム動画ですね、 TikTok などにもたくさん上げております。 X や Instagram、またスレッズもやっておりますので、よければフォローよろしくお願いいたします。ということで以上さきねでした。バイバーイ。